回始まりました。101回、本日まあ似たようなものですけど、2015年4月10日、MMS 始まりました。本日もよろしくお願いします、はい、で MC は私縁物の宇都宮です。で本日ゲストはこちらの、はい、慶応義塾大学、環境情報学部准教授の水野と申します。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。で影の、はい、今日はミキがカメラを担当します。はい、はい、ということで最初ちょっと我々縁物の活動ということでマイクロモンズクの最新情報をちょっとお伝えしたいと思います。しばしお付き合いください。ただいま全物の方で、子ども金型職人を生み出す発信基地を作りたいねんということで、東大阪の中辻金型、中辻さんというかが、プロジェクトを始められました。でまだ資金募集は始まってませんけども、一応なんか動画作っていただける方だとか、こういった子どもたちになんかものづくり教えていただけるような協力いただける町工場の方を募集始めておられますので、ぜひ応募いただければと思います。で先日社会科というウェブサイトの方で取材されました記事が、公開されましたので、こちらもちょっと見ていただけると嬉しく思います。子どもたちが楽しそうに金型を学んでる姿が見られます。で来週ですが、インターモールで金型の展示会があるんですけども、そちらの方で、駒大戦を開催いたします。4月15日水曜日、インターモールド場所ということで特別開催いたします。こちらも、もし関心がある方はぜひ見に来ていただければと思います。ということで本編に入ります。早速ですけど、はい、はい、お待たせしました。少しですけど、はい、一応マイク入ってますので、はい、しっかりと、はい、わかりました。理性的なコメントをお願いいただければと思います。はい。じゃあ、自己紹介から入っていただければ。今日は、スライドも、一応用意してきましたので、じゃあそちらを見ていただきながら。はい、どうも皆様、はじめまして、慶応義塾の水野と申します。改めまして、こんにちは。僕は、一応専門領域がもともとはファッションデザインということでして、布物を扱って、まあ、デザインということなんですが、そうやってまあ物だけのデザインに関わらず、まあ、社会全体をこうどういうふうにデザインを通して良くしていくかということが、研究の一つになっています。で関心領域、そうですね、関心領域、あるいは、デザインの作るものがファッションっていうこととして研究領域としてあるんですが、はい、それ以外にまあ研究のやり方、はい、デザインの手法として、はい、高齢者とか障害者とか、エスニックマイノリティとか、まあ、いろんな人たちと一緒にデザインを考えると、実は誰にとってもいいものができるよねっていう、まあ、インクルーシブデザインっていう考え方なんですけど、まあ、そういうものをやっています。で例えば、分かりやすく言っちゃえば、外国人の人たちと一緒に地下鉄の案内図とかを、まあ、みんなで考えようとやれば、よく目が見えない人や小学生でも分かりやすくなるようなデザインが考えられますよね。でそういう提案もする感じです。そうですね、そういうことを研究して、それをやるためのプロセスや成果物も、まあ、研究の対象になると。地下鉄の案内見づらいですよね。まあ見づらいものね、障害なくても見づらいじゃないですか。そうですよね。だからなんかそういうこう誰のために良かれと思ってやってるのかっていうのが意外とよく分からなかったりする場合ってたくさんありますよね。そういう時にデザイナーが一人で考えるんじゃなくて、みんなと一緒に考えましょうと、そういう考え方がインクルーシブデザインっていう、そうですね、インクルーシブデザインっていうか、それぜひお願いしたいですね。そうですね、多分誰にとっても多分必要な考え方につながるじゃないですか。そうですね、はい、そうですね。で、それと紐づいてこちら SFC 今おりますけれども、はい、出てきたのがすごくいい環境ですよね。めちゃくちゃちょっと汚いんですが、いやこれで落ち着くっていうか、出てきたのがデジタルファブリケーション、デジタルで物を作るってことだったんですね。メディアセンターの方でバンバンってありましたね。そうですね、あれ実は一応僕が
あの手掛けさせてもらったと思うんですが、3D プリンターに代表されるような、まあ、小型汎用化したデジタル工作機械で、はい、まあ、いろいろなものの作り方が変わったと。で今までだったらば、大企業に向けてあのいろんなユーザーが、はい、なんか評価に入ってやっていった。でだからあくまでもなんか一緒にやってるって言ってもユーザーの人たちはまあ知見を提供するぐらいであって、何かものを作ってるのはまあ企業、大企業、インクルーシブじゃない、インクルーシブって言わなかった、極端に言えばやろうとしていて、でもあれ自分でできるんじゃないかと、あるいは大企業、企業が小さく規模がうんとなることができますので、そのユーザー、いろんなユーザーの人いますけど、それとの関係が大きく変わっているし、まあ、できる人はユーザー自身がデザイナーになって、まあ、企業化するっていうことも、できるようになってきている。そんな中でそのインクルーシブって言ってる部分っていうのが大きく変わってきてますよねっていうのが、ユーザーの方もそういうデザインに近づいてるっていうか、はい、っていうことがあるかと思います。でファッションに今日はそれの話を特化して、まあ、どんな風な流れで今そういうのが起きているのか、でどんなような事例が出てきているのかなんてことをちょっと簡単にまずお話できたらと思います。ということで、ちょっと、はい、スライドを、紙芝居方式、紙芝居方式で昔々、はい、昔あるところにって感じになっていきますが、途中でちょっとウェブを挟みますので、はい、まあ、ところどころ切ってきています。これで大丈夫ですか。はい、はい、ありがとうございます。いえいえいえ。ちょっと一部英語で、まあ、書いちゃってるんで説明して。大丈夫、英語わかるか。あ、大丈夫ですか。はあ。デジタル、脳内翻訳してくれると思います。はい、デジタルファブリケーションだけを見ていてもしょうがないので、それを取り巻くサービス全体を考えようっていうこと。それから、デザインの仕方がデジタルになっているので、いわゆる Wikipedia とか YouTube とかに代表されるような、うん、ユーザーが作り出すコンテンツ、しかもオープンソース化しちゃってるかのようなコンテンツと関係しながら、うん、デザインの仕方が変わり、完成品の状態が変わり、うん、デザイナーや建築家みたいな人たちの職能が、役割が変わり、うん、そして作る場や売る場っていうのが変わっていくだろうということがもうすでに立ち上がれてきているのをまあご紹介したいと思います。これはまあありとあらゆる領域で言えることだと思いますけれども、ファッションでも当然起きていると。でそれをまず紐解くにあたってちょっと歴史を少し話しますと、日本に最初にミシンが来たのは実はね、ジョン万次郎がお母さんのために持ち帰ったっていうのが最初なんですよ。じゃあ江戸時代、明治です。明治、はい、持ち帰っては見たものの、いわゆる着物を縫うっていうことに関しては、はい、ミシンは硬すぎてほどきづらくて、肩折りで、いや手で縫って、はい、形をアッセンブルしていくときに、ミシンだと下糸とウエイトでギチギチに外れないように縫うと、はいはいはい、でも着物は何回も、はい、外して洗ってとか、はい、仕立て直すっていうのがあったので、はまんなかったんですよね。だけど、時がもうちょっと経ってから洋装化が日本でも始まるので、はい、そうすると洋服だから、まあ、ミシン入ると。でそこでアメリカのシンガーミシンが来るんですよ、はい、でその時も面白くて、ミシンを売ろうとしても、まあ、洋装化始まったばっかりだから、なかなかあんまり来てる人もいないし、ミシンも高いと、なのでセールスマンはワークショップをやり、月付制でミシンを販売し、奥さんがシンガーミシン、縫製女学校からっていう、まあ、シンガーミシンの、作り方を、はい、扱い方を学ぶっていう学校を作り、洋裁を勉強させ、で、洋裁の仕方の本も作り、今と同じような状況が起きてたんですよね。そうそうそう。で、それをいろんな奥様方にご紹介していって、良妻奥様から入っていくっていうところですね。そうですよね。良妻賢母がまあ出てきますよと。自分で自分のものを作って素晴らしいと。で、もしかしたら職業婦人になれるかもしれない。で、それでマーケティングなんですね。そうなんですよ。いわゆるカーネーションみたいな、コシの三姉妹のお母さんがそれにまさに該当するって。だったんですね。そんなようなことが、まあ、あったと。で、まあ、こんなね、ミシン裁縫一人学びなんていう本が1900、
ちょいちょいですね、1919ぐらいかな、に出てたかと思われます。そんなのも、まあ、あるんですね。はい。で、意外と、ファブラボみたいなもの。そうなんですよ。意外とね、この、なんていうか、みんながイメージするデジタル化が来る前って、まさに今起きてるようなことが起きてたんですよね。そこから時を経て戦後になると、美しい暮らしの手帳なんて、あの主婦向けのメディアには、まあ、物があんましなかったから、着物をまあ仕立て直して服を作りましょうっていうのがあったりしましたと。でかつ着物はあの布幅が狭いのでっていうことや、あのいろいろな曲線で服を作るのは大変だろうということで、まあここで直線立ちと書いてありますが、あの単純な四角を縫い合わせて簡単に服を誰でも作りましょうみたいなこともすでに50年代でやられていたりするんですよね。パターンも研究されてデザインも提案してた感じなんですね。すごくね、あの今やってることにそっくりなことが起きてたんですね。で、まあ、そんな風にしてこの洋裁文化っていうのがまあすごい花開いて、1920年代30年代40年代と50年代かぐらいの間に爆発的に洋裁学校が増え、で今の、そうです、今の家政科とか皮膚学科とかそういう生活環境系の学校がバーッと学科増えて、専門学校も増えて、で何百万人単位で一時期はみんなファッションのことを養成を勉強してたんですけど、70年ぐらいになってズバンってヒューって上がってくるんですね。それはあの他の業界とも一緒ですけれども、もう売ってるものでいいよと自分で作らなくてももう既製服でいいよっていう文化に変わっていってしまうんですよね。サラリーが増えてきたっていうのもあるんですかね。家庭のサラリーが、そうですね、まあ、そうです、生活が豊かになってきたっていうこともありますし、産業として注文服で洋裁店で、まあ、それをあのあのいわゆるオートクチュールの服を見た人がインスパイアされて注文服屋さんで注文するっていうのから、あのすでにあの SML、XL で売ってるところに行って自分に合うものを買うっていうふうになっていったっていうような経緯が あるんですね。70年ぐらいでもうズバッと切れて、で、家庭用のミシンの販売台数や、専門学校への入学者数っていうのもそこから右肩下がりになっていくという状況なんですが、それがですね大きく今変わりつつあるわけなんですね。今ここにナーバスシステムっていう会社のオンラインウェブアプリが出てますが、これあの MIT の卒業生が作ってるジュエリーのデザイン事務所というかデザインの会社のあのサイトなんですね。でこう今ちょっとこうパラメータいじりましたが、これビルドとやると形が変わるんですね。でこれ実はバングルとかリングとかなんかいろいろありまして、オンライン上でこう形状を変えれるで変わるんです。でこれね、いろいろ素材まで選べるんですね、こうやってね。で見てください、ここ今僕ゴールドにしましたけれども、はい、値段が1192ドルに上がりましたすごい。でこうやって自分であのデザインができるように、はい、っていうような状況が今ちょっとずつまあ起きてきてますよね。でこれにプラスアルファでいろいろのちょっとあの事例をご紹介しますと、コスプレ系が日本ではあります。でこれ衣装型紙販売サイトコスサプリってなってますけれども、このサイトですと、よいしょ、型紙とかも、はい、型紙をねこういろいろってねみんなでシェアしたり売ったりしてるんですよね。作りたい人は実はすごいたくさんいて、でいろんな人たちが流通してるってことですか、はい、パターンが。そうなんです、実はすごい流通して見えないところで、死んだように見えたその洋裁文化みたいなものっていうのは、手芸系とか、なんかコスプレ系とか見えない方に流れていったんですよね。ユザラーとか、ね、ユザラーとかでもそれが再び今日の目を浴びつつあるというところなんです。でまたこんなねモンハン特集をやってる人が、まあ、います。これ逆ヨガというねものすごいサイトでして、この個人でされてる、そう完全に個人なんですよ。で個人で、まあ、作りやすいものから難しいものまでほぼ、オープンソースで
やってくれているんですが、これがね非常に面白くて、うん、もうめちゃくちゃアフィリエイトついてるんだもん。この使った材料にひたすらリンクを飛ばしまくっているっていう、ね、じゃあ材料買うとここにアフィリエイトが落ちる、はい、そうなんですよ。コンテンツってことですね。そうなんです。コンテンツビジネスかつ作り方もしっかりやっていて、で難しかったら僕が作って差し上げましょうみたいな風な支援までしてる。インストラクタブルとかね、すごいレシピがたくさん載ってますもんね、はいはい、この方は本当すごくて、むちゃくちゃいっぱいあるんですよ。これ感心しますね、本当にね。このもう好きすぎて仕方がないっていう、はい、この愛情が半端ないです。だからマイクロマンスが愛ですから。そうですね。これはもう愛ですね。愛です。でとか言いながらちょっとこんなものも出てるんですよね。一方で、あのこれメンズファッションプラスっていう、また違ったテイストですね。これはあの全然なんて言ったらいいのか。自分で作るっていうことを支援しているものではなくて、逆にあのそれを一切しない人のためにこういうものも今ファッションでは出てきているっていうやつなんですよ。でこれ今、ここのサイトにはメンズファッションプラスのトップにはマネキン買いランキングってありますよね、でマネキン買いっていうのは何かと言いますと、あのもう選ぶことを放棄した人が全部買うと、上から下までフルセットで買うっていうやつなんですよ。それいいっす。しかも選んでくれる人が女子大生とか、なるほど、キュレーターがプロじゃなくて、ファッションのキュレーター、はい、普通の人だったりするんですよね。私はこれがいいと思うみたいな紹介の仕方で、あのセレクションの仕方が今までのメディアではありえないような、有名ファッション評論家が進めるじゃなくて、はいはい、グラビアモデルが本気で選ぶ究極の春モテ福袋みたいなとか、出会いの季節に最適、羽織るだけでおしゃれになれるパーカーの登場、気取りすぎないおしゃれが最大の鍵とかね。これコピーがまた秀逸な気がする。すごいんですよ、本気な感じですよね。すごいこう女の子の声とかね、おすすめポイント写真もすごいですよね、これ、まあ、こんな風になっていて、あの今までの消費者っていうのは、まあ、どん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 クレバーになっていったと同時にどんどん怠惰になっていったわけですよね、その両極ですよね。そうなんですよ。で片っぽは例えば自分で細かく細かく好きなものを見つけに行く、アルゴリズムに従って七分袖で軽い素材で何千円単位でどこのブランドでなんだっていうふうにやっていけるけれども、もう片っぽはよくわかんないからレコメンドしてくれたらいいなっていいのちょうだいみたいな、それがこっちに来ているっていう状態なんですね。面白すぎるこれは本当に衝撃的ですよね。でもちろんあのスターテッドみたいに、このサイトでスターテッドっていうサイトでは、自分でね服を作るっていうことを支援すると、絵を描いてアップロードすると誰かがそれを作ってくれて、誰かがっていうことですか、ね、自分のこんないくらで絵にしたい、こういう衣装にしたいっていうことをなんかねラフスケッチすればいいんですか。そうなんですよ。これが一応ありまして、なんかすごいコンセプト思いついたぞ、絵をアップロードしよう、でブランド名とか決めて服を前横後ろを描いて、でアップロードすると、これの映像ではわからないんで、いきなりほらできちゃうんですよ。でそれをなんかこう載せて、で誰か買ってくんないかなみたいな。あ、自分が欲しい服じゃなくて売るための服を誰か作ってよって、みたいな、こういうサービスがまあ出てきて。じゃあ服だけじゃなくてですか、靴とか衣装類、これは服がメインだった気がしますけどね、まあ、こんなようなビジネスがもうすでにファッションではまあ起きて、こんな素材にしてとかっていうのも指定したりとか、はい、だからすごい両極端なんですよね、今起きてることっていうのが、そのだからもう百貨店に行って買うとかっていうことよりも、もう誰かが選んでくれて、まあ不安な安全なもの、無難なものを買いましょうっていうのと、自分でやっちゃうぞみたいな人っていうのが、なんかものすごいエクストリームな例として、まあ、出てきていると。ここ中間がどんどん薄くなって、そうかもしれないですね、そうかもしれないですね、で特にファッションで多分一人でね何着も持つから、多分そういう選択肢が ね、はい、自分の中の人格も多分いくつもあるじゃないですか。そうですね、あとシチュエーションによってね、うん、違うじゃん、
パーティードレスっていう感覚がもっととんがってる感じ。そうかもしれないですね。うん。で、とは言いながら、もっとマクロな視点で見ると、布の安定的な供給とかっていうのを、シビアに、考えていかないといけないだろうっていうこともありまして、天然繊維だったら天然繊維で、難しい話も、綿とか例えばありますし、人工繊維だったら石油ベースなのでリサイクルしないとっていうのがあると。で、最近ファッションの世界では例えばこんなものが出てきてまして、これゼロウェイストガーメントって言われているものですが、四角い布を大量に作るわけですよね。そうすると変な形の型紙を抜くと絶対ゴミ出ますよね。でそのゴミを一切出さないようにする、ぶどまりを良くする、はい、めちゃくちゃ良くしてるんですよね。材料の取りをデザインをベースに考える、あるいはそのデザイン側だけじゃ無駄が出ないようなデザイン、1個もデザインに無駄が出ないってやつですね。でこれでこれができると、四角からぴったしでこれができるみたいなことをやってるんですが、これどう見てもレーザーカットできますよね思うわけなんですよ、僕から見ると。この絵があればね。そうなんですよ、これがデータになればどんなにいいかなんて思っちゃったりする。だからなんかこうパーソナルファブリケーションとかデジタルファブリケーションって言ってる話っていうのは、ただ単になんか個人的な思いを追求するっていうだけではなくて、いろんなビジネスが生まれるし、実はなんか環境にもいいものができたりするだろう、無駄がなくなっていく、端材だった部分をもっと活用できるとか。そうですね。で、今東京にはね、東京ファーバーズって入ってますよね、6個で、衣座1個だけ、ファッションに特化したファーバーっていうのも入ってきてたりするし、ハッピープリンターさんや、メーカーズベースさんでも、ファッション系のことがちゃんと入っていたり、でファブラブ渋谷で実はちょっと僕コラボをしてた企画があって、ニットマシンとかの、プロジェクトをやってらっしゃったんですけど、そういうところにも、ファッションのことはあって、意外とこうついつい、デジタル系のものを作りの世界の人たちだと、スマートウェアラブルスとかウェアラブルテクノロジー系に聞きがちですけれども、そもそものファッションの世界でもまだまだできることがあるし、意外とそれみんな注目してる部分っていうのがあるんじゃないかなと思っています。でどんなマシンがあるのかと言いますと、プリンターですよね。布に直接プリントする、紙にプリントして、転写するっていうのがオンデマンドでこうやれるやつ、はい、でとはいえですね、これ今三巻さんの出てますけど、これで今100万ちょいなんですよ、でついに今度もう出てるかな、エプソンさんが100万アンダーで大型の転写プリント機を出しまして安いんですよ、すごい安い、安いなと思いましたね。昔ね、ポスターサイズの A0 サイズのインクジェットが100万来てて、そうですよね、大衝撃が起きたじゃないですか、業務会から。同じことも起きてたんですね。そういったファッションのプリントができるようなもの。そうです、はい、でもパターンがあればそうなんですよ、アイデアがあれば、でもそうすると今度ちょっと話転がるかもしれないです、はい、その流通するときに結構著作権とか意匠権とか、そういうのは従来絡んできてたじゃないですか。でもこうなってきちゃうというのはなんかすごくそこが複雑になってきて、権利関係っていうのがすごく曖昧になってきちゃうじゃないですか。まさにおっしゃるとおりです。実は今プリントですよね、まず柄ですよね、それで次に刺繍がありますよね、刺繍もデジタル化していると。で直線ミシンですら実は刺繍の一部としてできると。でそれ以外にもいろんなマシンが実はあるんですね。で ここテキスタイルミュージアムってオランダのところに行けば、これハンディの、これはね、ふさつけ機っつって、カーペットとかをボーってやるやつ、これハンディです、はい、かっこよさそうです、はい、とかねありまして、でこれ全部民生機ですね、刺繍ミシン、家庭用、ガーメントプリンターとか、でつまり、今まで企業内で眠っていたプリントデータ、刺繍データ、で、あんまし個人では使いませんけれども、機械織り、機械編みデータっていうのがあったんですけれども、少なくても、プリントのデータ、
布に印刷するデータや刺繍のデータっていうのはこうやって一般に開放されてもいいんじゃないかっていうような話がまあ出てきつつあると。もともとファッションってすごい緩い領域だったんですよね。緩いからみんながコピーし合って、で、全員がまあメリットを得ていた、とはいえ そうすると一部の大企業が被害を被るわけでして、代表的なものだとやっぱり企業のロゴを使ってデザインしているような大手 LVMH とか、ルイ・ヴィトンとかですね。でそこがこうやってプリントとか刺繍とかでやられちゃうと一番ダメージを食らうかもしれないとか、ウォルト・ディズニー系のブランドとかですよね、はい、ですよね、あとキャラクターとか、そうですね、そういうところに今後問題が必ず起きるだろうなと思っている一方で、さっき出ていたコスプレ系のやつっていうのは、そこがねすごいグレーなんですよ。厳密には多分あれ、厳密にはアウトだと思うんですよ、厳密がアウトですよね、アウトなんですよね。なんですが、でもコミケとかすごい、そうなんですよ、コミケで何が許容されているかっていうと、ファンの強い思いによって原作をリスペクトしながら派生物が生まれているっていう状況ですよね。であれ原作みんな好きで大好きで買って読んでる人たちがああやって別の活動に使っていってるっていうことがある。だからそういうファンの活動、そうなんですよね、逆に言うと権利として規定してしまうんじゃなくて、契約によってグレーな領域をそれぞれで生み出すっていうことっていうのが望ましいのかもしれないですね。メーカーにとってブランドにとってもいいことですよね。そうですね、はい、熱心なファンがいるっていうことが逆にブランドの価値がもっともっと向上するっていう、はいはい、極端なことを言ってしまえば、ブランドだってやっぱり未来の地球のことを考えないといけなくなってきているわけですから、毎回毎回なんか地球に負荷をかけて新しい素材を作って売ってっていうことをしなくても、すでに売っているものに対してプリントをするとか刺繍をするっていうサービスがあっても、二次利用とか二次創作とか、つまりそのデータ自体を販売してそれをまあ好きに使ってくださいっていうようなことがあってもいいかもしれないと思うんですよね。そういうような企業やってるのはまだほとんど聞いたことはないですけれども、でもなんかパタゴニアとかスノーテッドとかアウトドア系ってかなりそこを重視してるじゃないですか。一生なんか使えるとか補修もしますよとか、アウトドア系で特にパタゴニアはそれ強くやってますよね。ですけれどもまだいわゆるトップブランドになってるようなシャネルとかルイ・ヴィトンがとかっていうところにはまだ波及していない。でもそういう部分にまでそのデータの二次利用とかデータの販売をするっていうようなことが起きてくると、物と人工物、作ったものと僕らの関係っていうのは大きく変わって、密接になっていく、パーソナル、その半年に1回強制的に新しいものを作って売ってで回してきたっていうのがファッション業界の今までの、流行を作り出してとか、いや100年ぐらいのやり方だったとするのであれば、それの次を考えるっていうことも今、次の100年、はい、そうですね、出てきているんじゃないかなっていうふうに、思います。で実際にシアタープロダクツさんっていうファッションブランドの人たちと、ちょっとなんかいろいろとやってたことがありまして、これファブカフェで昔やったトークイベントだったんですけど、この時これ今僕が手に持ってるのが、この時持ってるのがこのブランドさんがクリエイティブコモンズライセンスつけて販売した型紙だったんですよ。だからこのブランドさんが CC ライセンスつけて売ってるってことは、商用目的では使わないでくださいと、なんだけど型紙は自由にみんな好きに使ってくださいと、好きな生地で好きな服を作ってねっていうふうにやって、でかつこの時はごめんなさい、この時はレーザーカッターファブカフェにありましたんで、ファブカフェでレーザーカッター使ってこの型紙の上に好きな模様を作って、それを最後にレーザーカッターで型紙の外側を抜けば、服になると、そんなようなこともやってたりしたんですよね。だからいろいろとできることが実はあるかなと思うんですよね。作り手側のその発想が、そうですね、多分その提供の仕方ですよね。そうですね、作り手自身はそうなっても、この流通の人がどういうふうに発想を転換していくかとか、多分
すごく多岐にわたりますね、プロセスが。そうですね。その利害関係者がどう、 こう考え方を変えていくかっていうあたりが、はい、その課題じゃないですか、ね、そうですね。だからなんかこう、まあ、話まとめちゃいますと、あのデザイナーや建築家とかの職能がまず変わっているっていうのは、ただ単に一方的に製品作って押し付けるっていうのではなくて、なんかいろんな人と共同を図れるような、その全体のサービスを作るっていうことが必要になるだろうと。でそこで売られているものっていうのは、どうやら完璧に完成したものである必要はなくて、次の人にバトンが託せれるようなものになっていく、余地を残す感じなんですね。はい、そうですね。のりしろというか、はい、のりし、まあ、縫いしろファッション縫いしろみたいなこととかがあると。でそうやって考えると、デザインのプロセス自体の中にもデータと物質っていうのは複雑に絡み合っていくことになるし、いろんな人も途中で入ってくるっていうようなことっていうのも、例えばね、ウィーメイクさんとか、クワーキーさんみたいに、こういろいろな人とのコラボになりますけど、まあ、そんなようなことっていうのも、あのもっと容易にできるようになるかもしれない。そして、まあ、ここで最後にね、このファブカフェでやってるっていうのに明らかなように、あの売り場、喫茶店、ものづくり場、はい、で展示やトークもできるみたい な, なんか複合的な場みたいなのが出てきていますよね。でなんかそれはすごい今までのショッピングとは違うと思うんですよね。物を買いに行くっていう感覚じゃなくなる感じですよね。そうなんですよね。でショッピングってウィンドウショッピングっていう言葉があるように、やっぱこうイメージを消費するみたいなところがすごくあったと思うんです。イメージ消費する、何も消費してないですよね。要は、ラーメンが仮にね、まあ、ファッションじゃないですけど、ジローですか、ジローでも学んでもいいですけど、あの、豚骨、どこどこさんの豚骨とどこどこさんの和歌、昆布でこういう出汁を取り、どこどこさんの小麦で自家製麺ってなんだとかっていうのって味じゃないですよ、情報でしょ、ね、情報買っちゃうんですよ。で同じようにファッションもウィンドウショッピングばっかりしてたわけですよ。なんだけど今来てるのはその情報じゃなくて経験とかかなと。つまり自分自身がどう感じるかとか、はい、ワークショッピングみたいな、参加して体験して学習してとか、なんかちょっと部分的になんか自分でも本当に制作してみたいなこととか、あるいは、まあ後でちょっと話をする、あの他のあのすごいなんか強い思い入れのある人がなんか作ってくれたものとか、でそれがあのただ単に陳列されて、あの完成品として全部収まってるっていうんじゃなくって、それが実際に起きてるみたいな、そういうなんか総合複合商業施設みたいな、そういうものに変化しつつあるんじゃないかなというふうに思っています。まあ、そんなような感じのスライドだったんですが、最後にちょっとちょっと途中なんですけど、はいはい、一旦ちょっと CM を挟ませていただきます。CM を挟んで、はい、じゃあすいませんです、はい、ちょっとばかりCM で皆さん、
後半に。あ、で、まあ、ちょっと最後に、はい、今どんなことをじゃあ自分でやってるのか、はい、まあ、そのいろんな、総合複合商業施設言葉作ってないですもう、まあ、みたいなね、ところで何が起きてるのかなっていうのを、まあ、しげくいろんなところ行ってみたりしてるんです、吉祥寺にある、うん、ボビナージュっていう商店街にある、あの某ミシンメーカーがやっているミシンコワーキングスペースとかね、例えばそんなあるんですよ、あるんですよ、不思議なことが起きてるんです、まあ、そんなの見ていると。で、一方で、こうやってなんかいろんな人たちの利害関係の中で出てくる新しいデザインっていうのを、まあ、障害福祉みたいなところでもできるかなと思ってまして、で、あの大学のそばに吉助工芸館という、はい、まあ、障害者支援室があるんですけど、でそこではなんかこういうなんかこう創作活動がやられていて、これね、絵を描いてっていう方がいらっしゃるんですね。すごい。でもこれを描いて、これを展示して、これを売るみたいなこととかもやられてるみたいなんですけど、うん、まあ、そんなに盛んではない。むしろなんかこう制作、創造的な何か生産活動をするっていうことが彼らの生きがいとしてなっている、うん、なんですが、それがもっともっと社会とつながっていけるようになってるって言えると、まあ、お国としては、うん、あの福祉のために税金がどんどん投入できない状況なので、もうちょっと自分たちで稼いでくださいという話が出てきている、うん、で何かしらこうなりわいというか、そういうのをちょっとずつ考えていくというか、はい、でそうすると大企業とコラボするっていうことをやると契約上難しいとか、うんうん、規模が多分必要だったりとか、そうなんですよ ね, そうなんですよね。これでなんかすごいいい商品が作れるんだったらまあいいけれども、うん、この原画を販売したりリースしたりとかっていうこと、うん、っていうのはまだそこまでまあ行ってないと、うん、で一方で、そういう障害者支援施設のところで物を作るっていうのがよくありますけれども、うんうん、そこで作ってるものっていうのはやっぱ生産性がこう、うん、皆さんあの障害ばらつきありますから、はい、安定しないということや、うん、新しいビジネスモデルを考えようとしてもなかなか福祉がメインの仕事ですから、うん、そういった ビジネス経験がある方もいらっしゃらない、はい、まあ、中間支援組織みたいなところとかと連携をするってことになりますけれども、はい、でもみんなそんなにこう、なんて言ったらいいのか、創造的な何かっていうのを生み出すのはすごい難しいと、うん、でパーソナルファブリケーションっていうのはもしかするとそういうところにこそ入って、うん、効力を果たせれるものなんじゃないかな、うん、なんか大企業がこれで俺たちの金型職人かみたいな、そういう話ではなくてそのもっともっと個人的な、そうです、ね、生み出したものを個人的にこう流通ちょっとずつしていくみたいな、はい、で、まあ、エッジとか、まあ、いろんな、うん、一点物からでも扱ってくれる EC サイトありますよね、はい、そういうところに掲載できるものさえあれば、はい、そうですそうです、うん、無理せずになんか大量生産、うん、大量消費を前提にするっていうことじゃなくて、うん、少量個別固有生産みたいなとかもあるもの売り切りとか、そうですそうですそうです、まさにで、まあ、それをデザインのプロセスをその共同で考えるみたいなことをやってまして、うん、でさっきの絵を踏まえて、まあ、試作として作ったのが、まあ、こんなパターンにしてこう印刷して、そうですそうです、こんなの作ったりしてみました。でこれを作るみたいなこととかも含めて、就労支援継続事業って言われている、うんうん、障害者の就労みたいなことに関して、まあ、国からプッシュしてた事業があったんですけども、うん、A 型と B 型があって、 B 型の方では、月額平均だって1万3000円ぐらいだったと、うん、で倍増しましょうと、で全然倍増には至らなかったんですね。これ一着、まあ、1ヶ月頑張ってみんなで作って、うん、1万3000円で売るとか2万6000円で売るみたいなことっていうのは別にそんな難しいことではないと思うんですね、うん、だからこの原画みたいなものを描いたり、こういうものを印刷してプリントしてみたり、うん、でまあ部分的には他の外の人とコラボして縫うみたいなことをやっていけば、実はそれなりの収入は作れるんじゃないか、でそれなりの生きがいは作れるんじゃないかっていう気がするんですよね、うん、なんかそういうような、まあ、自分たちが、ね、生み出したものだったら自分で値段つけますからね、本当ですね、お客さんがいればいいだけで、そうですそうです、だから市場がお金決めるんじゃなくって、うん、本当だと思う、アートと一緒ですよね、感覚は、そうですね、そうですね、一点物の工芸品とか美術品と一緒のノリで物を作る
みたいなことっていうのができると面白いかなと思って、うん、今そんなようなことをやったり、それからあとこれちょっと出しますけどあのこれはまあもともとうどんって書いてうんって背中にうんって書いてあるんですけど言われなきゃ分かんない、言われないと分かんないと思うんですけど、これもともとうどんって書いてあった白いあの普通のカモフラのシャレた、ね、はいはい、ジャンパーというかのぼりだったんですよね、あの店先にこうはためいてるあれを、じゃあのぼりをこう、はい、カッパターンにカットして、そうです、であのこの何ですか、あのカモフラージュ柄を上からプリントして、あプラスアルファで、はい、プリントしました、はい、だからプロセスとしては廃棄、どう廃棄処分される予定だったのぼり旗をプリントカモフラージュして、でかあの型紙抜いて、で服にするというような形で、あのまあゴミではないと、素材として見立てていろいろなものを作るってこともできるはずで、それもあの大企業が担うことを別にしなくても、個人で使い方を導き出せる人がやれば、あの面白いマイクロモ作りっていうのがファッションでもまだまだできるんじゃないかなという。実際これアップサイクルそうですね、活動自体ねもう結構世界的にもね注目されてたりするし、だからそんな風にしてマイクロモノ作りに特化したファッションデザイナーで、しかもなんか社会的におもろいみたいなことをやってもらえるとなんかいいなと思うんですよね。なんかかっこいいとかっていうだけではもうさすがにちょっと売れないと思うんですよね。みんな全部かっこいいから、だからかっこよくないものが、ね、そうかっこよくないものしてかっこいいって言ってるぐらいだからなのでかっこよさで勝負するだけではなくて、美しさとかね、そうです、なんか作品というか、まあ、こういう商品が持ってる感情移入できるような何かっていうか、はい、とか自分もなんかできそうだなみたいなとか、あなんかまあこれねデータを公開しても全然構わないと思うんですけど、もうそれだってなんか作り方も公開しちゃってみんなでやろうぜみたいなふうにしちゃう、自分家の近くのお店と交渉してそのままちょっとくださいみたいなとか粗大ゴミをこう回収して回るとか、はい、とかね、なんかそんな風になるとマテリアルが、あの流動的になるし、循環するし、なんかただ使う捨てるみたいなのではないところに新しい可能性が生まれるっていう意味でもすごいファッション業界には大切な面白いことかなと思うんですけどね。面白いですね、そういうの動きとしては、うん、そんなファッション業界にこういう話をしたらどんな感じのリアクションできるの多分手間のことをすごいあの考えられるでしょうね、と思うんですよ、手間賃っていうかそのこれ国内で全部やるとかっていうことになるのであれば、回収誰がやるんですか、で洗浄誰がやるんですかと、でプリントとかもろもろあって一個一個違うんですよねと、でこう原価計算して原価積み上げていくと、ね、あ売り値このぐらいになっちゃいます、そうですね、じゃあそれじゃ商売になんないですね、はい、ってなると思いますね。だから論理的には多分できないじゃないですか。そうですね、多分ただなんかちょっと突き抜けてこうおバカな世界ですね完全になんかバカじゃねえのみたいな、そうですね、そうです、あの例えば染色とかプリント系の工場であればやっぱ100メートルとか、あるいは短くても30メートル一旦ぐらいからじゃないと、せっかく型を起こしてみんなでやるのに一個一個違うんですかみたいな、ってなると思う、バッカじゃねえのなんですけど、あの先ほど出てきたガーメントプリンターとかね、あるいはファブリックプリンターとかって、まさにそういう用途があると思うんですよね。それに手間を感じないというか、あもしかしたら面白いかもしれないと、ハッピープリンターさん行けば堀江さんがこう堀江さんが OK すればいいので、まあ、ぜひだからね堀江さんと考えてみたいですよね個人名だしいやなんかねこう小回りが効くっていうことに関して消臭感上ちょっとね、ファッション難しいと思うんですよ、流通が大きいんですかね、ボリュームが、そうですね、ボリュームが大きいということや、まあ、縫製工場さんとかいろんな工場さんでもアカウントを持たないとできないっていうことは法人格じゃないとみたいなところもあって、そのなかなかね一着だけ縫ってくださいとか試作品だけ欲しいんですけどねとか、だってクラウドファンディングしたいからねとかって言われてもってなっちゃうと思うんですよね。逆に言うとビジネスチャンスあるんですよっていう、っていう言い方ですよね。
だからどうですか誰かっていう感じですよねちょっと騙されてみませんかっていう、なんかそういうプロセスはね、台東区結構まだ工場残ってると思うんですけどね、どうでしょうね、みんなやってくれるといいかな、少なくても。でも台東区そのデザビレッタってそこに特例さんが入って、ね、はい、で地元でこうなんかショップを開いていくとか、はい、そうですね、そういうインキュベーション施設なので、はい、そうですね。あとあれですよね、都 の, 産業技術試験場みたいなところにも、はい、機械とかもね、こういう機械は一応ありますよね。でそういうところがそのデータ管理やプロモーションの活動に至るまで、うん、もろもろやってくれるようになれば、うん、もう面白いんじゃないかなとは思うんですよ、うん、製品を試作を作ってテストするっていうことには長けてると思うんですけど、うん、その後のフォローアップっていうのが、うん、なかなかね難しいと思うんですよね。もしかしたらもうそれは民間でやってもらった方がいいかもしれないですけど、うん、でもお客さん側がでも何にお金を払うかっていうふうに考えた場合、これそのジャンパーを買うっていう機能で言うと多分割に合わないんでしょうけど、うん、なんかそういったうどんの上り旗でとかっていうことを含めて、ね、なんか自分がそこに参加してるって費用にすると、す、ね、はい、要はこれ着てることって友達にこうネタを話せるとか、そうですね、そうですね、なんかちょっと違ったモードでお金を出せる、うん、エンターテインメントでお金払うとか、うん、それに近い、近いかもしれない、クラウドファンディングの場合それに近くって、うん、そうですね、合理的なお金の出し方でちょっと違ったりするので、そうだと思います。そういう仕組みも出てきてるし、はい、お客様のマインドが変わってきてるというか、うん、でも、うん、わざわざ物買わなくてもいいぐらい物が溢れてると、そうですね、お金の使いどころは、うん、パチンコ行くとかソシャゲするとかしかなかったりすると、それそれでありなんでしょうけど、でもいろんな多分お金の使い方を含めると多分こういうのも全然ありだろうし、大いにあると思うんです。特にさっきその面白さっていうふうにそれ言いましたけど、ファッションの世界でも、うん、もう例えばユニクロさんに代表されるような、うん、超大手が、はいはい、十分いいものをかなりお安く、うん、お買い求めやすい値段で作ってるので、うん、中小でやってる人とか、うん、個人でやってる人がそれに勝とうとするのは価格でコスト計算で合わないと思います。やめた方がいいと思うんですよ、無理だから、うん、でじゃあどういう付加価値をつけるかっていう話になった時に、マテリアル、うん、素材自体が実は面白いんだとか、うん、作ってる背景がいろいろ面白い話があるんだとか、うん、でなんか福祉の話とかになるとお涙ちょうだいみたいになりがちに聞こえちゃいますけど、うん、いやそうじゃなくて個人個人作家がすごい個性的なんですよね。さっきの書いてる人とかもすごい個性的でやっぱ面白いんですよ、うん、でそういうなんか個性、その生産者の顔が見えるみたいな、うん、そので面白いとか、はい、その人と関わりたいとか、そうですね、なんかそういうようなものに価値を見出している人は少なからずファッションでも増えてきているんですよ。で僕はなんかそういう部分っていうのに、うん、次の世代をまあこう導いていきたいなと思っているんですね。実際僕らは全物ってクラウドファンディングやってて、こう裏側から見ているといろんな気づきを得られるんですよね。そうすると出来上がったものに対してお金を払うっていうなんか通常だった時代なんだけど、今物はできないんだけどなんかお金出す人がいたりするんですよ。そうですね、開発途上みたいな、はいはい、いずれ開発されたものになるんだろうっていうものに対してなんかちょっと紙っていうか、はいはい、従来その段階のプロセスだと、うんうん、投資家ぐらいしか多分お金出さないそうですねタイミングじゃないですか。うん、将来これがビジネスだって大きくなってお金が戻ってくるぞっていう感覚しか多分お金出せないのが、なんかわっけわかんないじゃないですか、うん、なんかその物語にこう自分も参加してる 劇じゃないんですか、はい、即興劇に自分も参加してる風なお金の払い方っていうか、はい、そうですね、逆になんかお金を出す側がするとなんかそういうのって実はありなのかなっていうか、うんうん、ちょっと小銭があるからなんか面白いことに、うん、寄付だけじゃなくて、そうですね、なんか形になったらそれはそれで楽しいなみたいな、 できたもの俺ちゃんと関わってんだぜみたいな、なんか面白いじゃないですか。そうですね、なんかねそういうクラウドファンディングの話もっとファッションで出てくると、うん、まあいいかなと。特に若手のね、うん、デザイナーの人口も先ほどの話ありましたように、うん、どんどん減ってきてるんですよね、うん、で人材不足になっちゃうのが懸念されてるんですよ。
でその背景の一つには、うん、まあ、人口が減っている、人気がなくなっているっていうことだけじゃなくて、うん、職業自体がデザイナーとして、うん、OEM がこんだけ盛んな領域なので、うん、ないんですよね。こう求人広告見ても世界中にこう、ね、そうなんですよ、調達出したりすると、みんなバラバラになっちゃってるんで、うん、であれば無理してなんか、うん、あの販売職だけど、うん、アパレル業界みたいにするんじゃなくて、うん、アパレル業界とは言い難い、なんか個人でやってるっていう世界にいるけど、うん、でもデザイナーですみたいな、うん、あるいはものづくりをして起業した社長ですみたいな、うん、でもいいかなと、うん、なんか一つの会社でプロセスを担うっていうよりはもっとこう個別にプロセスを切り分けていって、 そこが有機的につながって、そうですね、そういうイメージは、でそれが多分受発注関係でやったらマージンがどんどん積み上がるので、うん、膨大なコストかかるんですけど、そこを要はプロジェクト型っていうんですよね、うん、そうですね、プロジェクト型のチーム作りがもっとできてくると、うんうんうん、なんかそういう流通の仕方ありかなっていうか、うんうん、でまあ、そうやって個人とか中小のなんかこう連携、うん、すごいウェブ的な連携で新しいビジネスをやっていくっていうパターンももちろんあると思いますが、はい、うん、中小や個人と大企業でコラボするっていうのも、うん、考えられるだろうっていうのがあるんですよ。でそれは例えば用途開発とかでして、うん、そのファブリックプリンターとか刺繍ミシンとかいろいろできたけど、うん、個人用のもあるけれども、はい、どうしようみたいなことに対してオープンイノベーションみたいな形をファッションでも取ることはできるはずなんですよね。その昔のシンガーミシンのような、そうですね、なんかそこでワークショップをみんなでやって、あるいはハッカソンみたいなイベントをやって、新しい使い方で新しいデザインを考えようみたいな、でそれをそのまま売ってもらえるなりとか、あるいはその企業で新しい使い方を踏まえて新しくソフトを開発しましょうとか、あのマシン自体をちょっと改造しましょうみたいなのが出てます。新たなビジネスがね、そこから生まれてきたりしますよね。最初ね、ちょっと放送前にいろいろ紹介いただいた超とんがったいろいろなものもあるじゃないですか、サービスが。そうですね、そうですね。なんか日本ではまだこうあんまし出てきてないような事例でも、海外ではちょこちょこ出ているようなこともまあありますし、もうちょっと多分これファッションに限って、日本のファッションに限って言えば、まあ消臭感が変わらないといけないんじゃないかなということだと、はい、思うんですよね。基本的に大量生産で成功した世代っていうのがまだ残っていて、でそのパラダイムをなんとか残せないか、はい、あダメかなっていうのが 今ぐらいなんですよね。もうダメだなと。でもダメになっちゃえば、はい、今ちょっとカラッともうダメ、まあまあなんかそういうぐらいで、もうちょっとさすがに違う方向考えようっていうのが、でも20代、はい、30代で若手だと多分、はい、今後10年20年先考えれば、そうです、皆さんこう、そうです、ね、悶々としてる人いらっしゃるじゃないですかね、うんうん、模索してるというか。でそんな中に必ずしも大企業を目指さなくてもやっていける道があるよねとか、うん、大企業に行くとしても個人と新しい付き合い方があるよね、うん、みたいなこととかっていうのがもうちょっと目指されてもいいと思うんですよね。でその中には昔いろいろね、仕立て屋さんとか街にあったりとか、結構今はないビジネスも結構あった時代もあるし、 ね、それがまた今のテクノロジー使って入仕立て屋さんみたいなのがあってもいいでしょうしね、はぎり屋さんとか。そうなんですよ、なんかね、デジタルファッションとかってググると大体の場合、3D、まあ、ボディスキャンして、で型紙をその上にマッピングして載せて、で布の重量をシミュレートしてこういう風に、まあ、垂れますみたいな、で上にテクスチャーマッピングとかカラーマッピングして、あこんな感じですねっていうのやつなんですけど、ハイテクっぽい感じなんですけど、それ以外でもいろいろあるよねみたいな。ローテクが面白いですか、ね、ローテクっていうか、なんかテクノロジードリブンだけど、それじゃなくてソーシャルドリブンなテクノロジーの使い方があるなと思うんですよ、はい、さっきのその廃材をレーザーカットしてみたいな、ポリエステルだからレーザーカットすればほつれないですよねみたいなこともあるし、複雑な形状でもちょっとファブラブ行ってやらせてもらうみたいなとかね、なんか
あるいは型紙がオープンソース化しているものをちょっと直して使うみたいな、うん、なんかわざわざその100万とかするような高級なソフトを購入してやるってことはちょっと普通の人にはできないことですよね、うん、普通にイラストレーターで描いたものを ね、そのままレーザーカッターで持っていけばね、やってやるみたいなね、うん、なんかそんなようなぐらいの、うん、ところにテクノロジーが落ちてくるといいなという印象なんですよ。そのさっき言ったようにそのこうテクノロジーの活用の仕方ってこう、はい、レシピってやっぱりいろいろあるじゃないですか。そうですね、インストラクタブな、はい、割とハードウェア系のレシピはたくさんあるし、はいはい、でそこにもしビジネスも含めたようなレシピがもっともっと増えてきだすと、そうですね、もっと利用者が広がると思うんですよ、うん、作り手だけのようなレシピじゃなくって、うんうん、活用者も含めたレシピ、うん、そうですね、そうですね、クックパッドなんかね、かなりこう、うんうん、ユニークな進化の仕方してるじゃないですか、うん、素材ごとに検索してこういう料理ができるよとか、うんうんうん、なんかそういう意味ではまだ実はね、その型紙のシェアとか、うん、刺繍データのシェアとか、うん、ほとんど見受けられないんですよね、オープンソース化してるようなところっていうのが。でも個人レベルのクリエイターさんとか個人作家さんだったらその人が OK すれば進められたりするんじゃないですか。でも企業に権利預けられてるんですかね。どうなんですかね。意外とねローテクの世界なんで、企業に権利も守られていてっていうもちろんありますし、個人の人でもどうやってこの大きい型紙をシェアしたらいいんだみたいな人も、デジタル化されていないとか、スキャナーに入らないみたいな単純なこととかもあるあるかなと思いますけどね。あ、いわゆるこのスキャナーに入る、はい、フラットベッドしかない、吸い込みで大きいやつとか持ってる人少ないと思いますし、そうやって、ね、大企業にしかないですよ。そうなんですよね、そうなっちゃうんですよね。で大企業はアパレルCADっていうのを使ってる、そもそも紙であまし作業しないっていう、こととかもありますし、でなんかそういう意味でちょっと大学に入れていただく、大学に個人向けのものをよっていうのとかね、そのファッションでそのかつて専門学校で洋裁勉強した人たちっていうのは1000万人レベルでいるわけですよ、今生きている人の中に。でもリタイアして悠々自適だったりする人たちが でも手に職が実はかつてあったとか、はい、でその人がこうねファブツールをちょっとこ う、ね、勉強するとすごい可能性が、そうなんですよ、ね、でその人が中継ぎしながら要はいろんなアイディアを形にするような部分を担ってもらうと、うん、そうですね、それでまたそこに事業が生み出せるし、そうなんですよね、とかっていうような、まあ、リタイアした人とか向けの話もあれば、その販売職に就いちゃったけどもともとはデザイナー志望だったみたいな人たち、若い20代30代の人たちでも気軽になんかものを作って売るみたいなことっていうのができるようなモデル、サービスのモデル、マテリアルとかいろんなものの流通、それからマシンがあるみたいな、なんかそういうのがもうちょっと整備されるといいなと思ってるし、それ今のところないんで、これは大きなチャンスです、うん、そう、でそれがまたマイクロものですよ、僕ら言ってることでもあるし、そうですね、まあ、そうですね、はい、で結局そうなると今度行き着くところは何を作るかっていう人のこの気持ちとか心の問題になってきて、だから全物って僕らはやってるんですよってことをちょっとちらっと言いましたけど、でちょっとお時間、はい、実はすぐもう終わりの方になってきたんで、今までこう100回やってきた MMS で皆さんに聞いてる質問があるんですけども、その日本のものづくりの未来っていう大冗談に構えたようなそういうテーマをちょっと無責任に語っていただけないかなって、100年後3000年後でもいいですけど、日本のものづくりの未来とか、まあ日本のアパレルの未来でもいいですけども、はい、日本のファッションのものづくりの未来を考えると人口は減るだろうと、でも海外にはないその歴史があって、ずっとなんかこちょこちょしたのずっと好きに作ってた人たちがたくさん残る、そこから新しいデザイナーが出てくるだろうと、僕は彼らのことを野生のデザイナーと呼んでるんですけれども、必ずしもプロとして教育を受けなかった人、プロとして活動していないデザイナーっていうのが必ず出てくる、で彼らによってよくわからない無名のなんか人たちとしての野生のデザイナーによって
あの今までにない形のデザインっていうのが、うん、まあ出てきて、うん、それがきっと、その超大手に対抗する第三勢力的なものみたいなのに、うん、まあ、成長していくのではないかというふうに思います。そう、じゃもうみんな野生化していくっていう。そうですね、野生化するためにこうちょっともうねこう牧場に行くんじゃなくて、はい、野生っていうちょっと過激な学生たちに対して野生化しろと、はい、養殖、ね、されてるんで彼ら出てかないといけないですはい、ありがとうございましたということでちょっと最後告知だけさせていただきますので、はい、もう少しお付き合いください。本日のゲスト KOSFC の水野大二郎さんです。これ鎌倉のスタバで撮った写真ですけども、はい、で次回、4月17日に、先ほど子ども金型職人を作りたいってプロジェクトをされている、中辻金型工業の戸谷さん、こちらの綺麗なお姉様出演いただくので、お姉さんファンの方でぜひ見ていただければと思います。お願いします。5回読むかなあと全円物の方ではいろいろマイクロモノづくりのこととかクラウドファンディングのこととか、それから未来のものづくりのことをいろいろ語るような講座、その講演を受け付けておりますぜひよろしくグダグダだ英語でも講演できますので、海外の方よろしくお願いしますあ、そう、ちょっとだけチラ見してもらう、ミキさんが英語で講演したその映像があります。であと、まあ、僕たちマイクロものづくりをこう学ぶための場として、そのさっきも言ったけど何を作りたいかというか、その心の部分、そこにすごく特化したような講座ということで全スクールというのもやっております。でちょうど今第11期を募集していて、あと1人、参加いただくと、まあ、開始するという段階です。ご興味ある方ぜひお問い合わせいただければと思います。まあ、こんな感じで、その物を作ることによって会社の経営をどうしようかっていうことを考えたりとか、本当に物を作ることであなたはやっていけるんでしょうかとか、まあ、そういった本当の本音の部分をかなり突っ込んだ講座になっております。であと私たちマイクロものづくり始めようという本を、まあ、発売しておりますので、貴重な本で、こう本屋さんでなかなか手に入らない本ですので、ぜひ Amazon からご購入いただければと思います。希少価値があると思います。はい、絶滅かもしれない。あと私 MMS こう手弁当でやっております。もしスポンサーになっていただける方とか、あと今回水野さんにこうゲストになってもいいよっていう方いらっしゃいましたら、ぜひこちらお問い合わせいただければと思います。はい、ちょっと喋り慣れてないんでグダグダでしたけど、はい、本日ありがとうございました。